はい、それじゃあね、今回は四角吸盤 DNA 複製モデルのお話をしていきます。はい、授業プリントは9ページですね。はい、9ページ。四角吸 DNA の複製モデル、括弧1ってですね。はい、DNA のね、複製方法っていうのはね、半保存的、複製、いう方法でね、複製するんですね。はい、で半保存的複製っていうのはね、まあそこの下に書いてあるような感じの絵で説明されてるんですけどね、こう DNA の鎖がね、もともとあってちょっと部分的にね、こう分かれてきて、でまたまたね、さらにほどけてきて、で最終的にね、全部ほどけて、で、あ、これ対応するやつを書いてないですね、こんな風に、よいしょ、こんな風に DNA が合成されてくると、新しくね、っていうようなことが起こるんですね。これ対応する塩基ね、皆さん分かりますよね、大丈夫ですよね、これね、シトシンに対応するやつ、グアニンに対応するやつ、アデニンに対応するやつね、順番に GCT ですね、一方こっちね、 GCT ってもともとあったやつね、これもともとの鎖ね、白で書いてあるやつは、それに対して新しくね、新規でここにヌクレオチドをね、つけていくんですね。これ CGAですね。はい、これね、ヌクレオチドね、よく塩基だけをね、書いて、他の部分はね、省略してこういうふうに書きますね。はい、OK ですか。で、最終的に半保存的複製によって、ね、片一方の鎖、ね、を元にして、もう片一方の新しい鎖ができる。ね、片一方の鎖を元にして、新しい鎖が合成されるということが起こるわけですね。はい、塩基配列、書いてみてください。ね、バババって書けますよね。ね、はい、書いていくと、TAGCTATCGA っていうふうになって、ね、こいつとこいつ一緒だし、さらにこいつらとここの配列もちゃんと一緒ですね。ちゃんと丸っこ同じやつがね、複製されましたね。綺麗にちゃんとね、複製されるというわけですね。それぞれ新しいやつを見ると、半分だけもともとあった鎖ね、半分だけもともとあった鎖になってますよ、ということで半保存的複製なんですね。はい、 OK ですか。でこの DNA の複製が合成にね、関する酵素の名前がね、あ、これそういえば赤線引くの忘れた、ごめんなさい、赤線引いといて。はい、で、DNA の複製に関する酵素、複製合成ですね、に関する酵素は DNA ポリメラーゼって言います。OK ですか ?DNA ポリメラーゼって言います。で、さらに、半保存的複製、これに関してはね、ちゃんと、今ね、これ絵で書いた言葉を、ことをね、言葉でちゃんと書けるようになってください。ね、書きますよ。長いですけど。DNA の二重らせん。がほどけて、あ、ほどけ、それぞれ、お、ちゃんと書き直そうね、無理に言っちゃダメですね、それぞれのヌクレオチド、さあを鋳型にして、相補的な塩基を持つ塩基配列が結合し
元と同じ塩基配列。日本さ、DNA が二組できるとわけですね。OK ですか？割と重要ね、割と重要なんでね、長文ですけど赤線引いておきますね。はい、というわけです。 OK ですか？半保存的複製はまあこの通りというわけですね。じゃあ次いきますか。この半保存的複製ね、先ほどの半保存的複製の横の上にこれが証明できれば二重らせん構造だと言い切れるよっていうことなんですけど、これをね証明した人がいるんですね。はい、次の場所に行きます。大丈夫ですか？ここまで、はい、黒板変えますね。よいしょ。この半保存的複製を証明した人がメセルソンとスタールですね。メセルソン・スタールですね。でこのメセルソンとスタールっていう人が1958年に証明したんですけど、その時の材料が大腸菌、まあ原核生物はねやっぱ扱いやすいんですね。扱いやすいかね、単純なのでね、まあ割と実験に使いやすいわけですね。あと窒素がね14のやつがね、塩化アンモニウム、ね、14N を使った塩化アンモニウムと 15N 同位体ですね。 15N を使った塩化アンモニウム、ごめんなさい、培地って言葉が抜けた。 14N の塩化アンモニウム培地と 15N の塩化アンモニウム培地です。はい、を用いたんですね。はい、で実験の方法、まずねどんなことをしたのかなっていうと、15N の塩化アンモニウム培地で何台もね大腸菌を培養したんですね。でそうすると大腸菌内の DNA の塩基ね、 DNA の塩基内にはね窒素が含まれてるんですけども、そのね窒素が 15N にね置き換わるわけですね。はい、基本はね待機値にあるのは 14N です。待機値とか普通にあるのは 14N で、こいつの同位体が 15N なんですね。でこの 15N にまず置き換えるんですね。重い窒素に置き換えたわけです。でそれでねこの時に置き換えたやつを大腸菌 大腸菌0世代としますよと。でその後大腸菌0世代ね、完全に 15N にね全部窒素置き換わったやつを次ね 14N のね塩化アンモニウム培地に移動させます。培養して1回原数分裂を行わせる。で1回分裂を行わせる、ね、で1回分裂、体細胞分裂ですけどね、まあ、やってることで、その分裂を1回行わして、で分裂させて2つ2倍に増やして、でその増えたやつをね大腸菌1世代としますと。で大腸菌1世代をもう1回分裂させて大腸菌2世代作って、大腸菌2世代をもう1回分裂させて大腸菌3世代を作りますよっていうことをするんですね。でそうすると大腸菌0から3の、ね、DNA を取り出して、その密度に、ね、密度に応じて、ね、密度勾配遠心分離法ってやつを使って遠心分離かけて、ね、重さを、ね、比べるわけですね。でそうすると、まあ、その下の絵書いてあるような感じになりましたってことですよね。まず一番最初ですよ。これ一個一個の塩基ね、ちょっとこうやって書いていくと時間がかかるので、本当はこうやって一個一個ね、こう
塩基対をこうやって作っていってるんですけど、こうやって書くと時間かかるので、こうやって書いて、ピュッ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 、これでいいかな。で、これ、上側のヌクレオ、これ1本差ね、1本差、1本差で合わせて2本差ね、はい、上側と下側で鎖が別々です、ね、双方的に結合している鎖ですね。で、これは半保存的複製をするのであれば、ね、1回分裂すれば、あかん、これは上から書いた方がいいな、はい、上から書きます。これとまずこれに分かれて、分かれてですね、でこれに対して双方的にこうやって、次新しいやつがね、こうやって合成されてくるはずじゃないですか。半保存的複製がになってるのであればね、でこれを繰り返したらこいつにまたこういうやつがひっついて、でさらにこいつがね、この上のやつを元にしたやつで、上のやつを元にして作ったやつに、こうやって双方的に結合してるやつと、下のやつを元に作ったやつに双方的に結合してるやつ。ね。で、さらにこいつは上のやつを元にして、下やつに双方的に結合してるやつと、下のやつを元にして作られた双方的に結合したやつっていう。こういう風になりますね。で、これを繰り返していくんですね。で、そうするとそこに書いてあるような図になりますよね。0、1、2。で、0、2世代まで書いてありますけど、2世代、今この状況ですね。で、これさらにね、もう一回やったのが3世代っていうことですね。大丈夫です？で、そういうことをすると、1世代目って、15N のやつ同士がこう、ひっついたやつ。で、2世代目に出てくるのは、15N と、15N のやつと 14N のやつがこう、ね、1本差ずつになったやつが出てきて、3世代目になると15N と 14N がこう一緒に1本差ずつになったやつと、 14N だけで構成される鎖のやつとがこうやって出てきますよね。これ2世代目で、3世代目になると15N と 14N のこのね、ひっついたやつが2本と、あと 14N だけでできてるやつが2本、 14N だけでできてる2本差が1234、あれ、なんか1個足りない、こう、あー1個、この辺に入れとくか、こうですね。OK。って感じになりましたね。OK。これ黄色で書いたやつは、ね、15N で標識されてるやつね。で、白で書いたやつは 14N のやつですよ。を含んでるような DNA ですね。で、こういう状況になるわけですよ。そうすると、こいつ、ね、こいつは 15N、まあ、15ですよね。15-15 って書き方しておきますか。ね。で、こいつは 15-14 っていうのがまあ2本。これも1本ですね。で、ここは 15-14 ってやつが2本と、14-14 ってやつが1-2本で、さらにラストは15-14ってやつが
2本と 14-14 が6本ですね。っていうことが起きるわけですよ。そしたら、こいつをね、遠心分離してみたら、密度勾配遠心分離っていうのをしてみたら、ね、よいしょ。0、1、2、3だから、ああ、なんか試験管歪んだな。4本。ちょっとラインをいくつか引いてみますね。このライン、うん、ちょっとなんか試験管の位置がおかしいですけど、それぞれのこのライン、このライン、重いやつの方が下に行くはずですよね。重いやつってことで、この一番下のラインは 15-15 ですよ。で、1個上が 15-14 で、 14-14 で、ね、こういうラインになってるわけですよ。そしたら、一番最初のね、こいつ、ゼロ世代ってやつは、15-15 しかないですから、15-15 のところに出てくるはずですよね。ね ?OK? で、次。1世代のやつっていうのは、15-14 ってやつしかないですから、15-14 っていうところに出てくるはず。はい。で、次。3世代目、あ、2世代目は 14-14 っていうのと 15-14 っていうのは同じ量ですよね。 15-14 と 14-14 が同じ量ですね。で、最後は 15-14 が2に対して 14-16 がね、あ、 14-14 が6個ありますからね。この 15-14 の、まあ、3倍量ぐらいで出てくるわけですよ。だからここちょっと太めになってますよね、皆さんのプリント。ということで、こういうことが起こるわけですよ。OK ですか？大丈夫？理解できました？複製して、15-15 ってやつ、ね、15N15N ってやつはもう書くのめんどくさいので、15-15 って書き方をしたとすると、15-15 を複製すると、この15のやつが1本、15のやつが1本ってこう分かれていって、それぞれに対して 14N のやつがね、ひっついていくから、15-14 ってやつが2個できる。で、次のやつは、この 15-14 のやつは、こう15のやつが、ね、それに対して14をもっとつけて、15-14 っていうのを作って、それぞれね。で、間にある、間とか、これそれぞれね、14の鎖のやつは、それぞれ双方的な塩基対をね、双方的なね、ヌクレオチド差を 14N をね、まあ、元にして作っていく。ってことで、ね、15-14 が2つあって、14-14 が2つ。ね、っていうね、またさ、同じようなことをやっていくと。いうわけですね、はい。で、その結果、密度勾配遠心分離するとこういうふうになりますよというわけです、はい。よろしいでしょうか。ね、それじゃあね、今回の授業はこれで終わりにして、今回のこれだけはですね、はい、今回のこれだけはこちら、半保存的複製です、ね。これしっかりとね、頭の中に入れておいてください。はい、それではね、ちょっと長くなりましたけど、今回の授業はこれで終わります。次回は、次のページの、10ページの DNA の複製の詳しい仕組みっていうお話をしていきます。はい。それではね、次の動画へどうぞ。